の制作者の庭からです。ナレーションのにわかです。大型の印刷物、何を印刷しているんですか？コースに入りやすくする入り口です。ミニ四駆をコントロールして遊んでこそ楽しいサーキットを思いつきました。ですがその前に走らせるマシンがないのでマシンを作ります。コントローラーはいつものスマホですか？これはインターネットに接続してサーバーを経由しているので遅延が大きいです。ドーン、プレスリのコントローラーがありました。こちらを使います。ちょうどいい機会なので Bluetooth での制御も学んでおきます。それでは制作へレッツゴー。まずはボディです。シャイニングスコーピオンです。かっこよさで決めました。ボディに合わせてシャーシを作ります。試作シャーシ1号です。部品を取り付けて位置を確認します。干渉部は修正します。ボディを乗せるとシャーシの形が合っていないことがわかります。ボディの隙間から一直線のシャーシが見えているのが許せません。ここに制御基板を乗せますがスペースが足りないです。モーターを短いものに変更してスペースを作ります。 10mm の短縮です。試作シャーシ2号です。スペースを広げました。シャーシ形状をボディに合わせました。市販ボディを乗せる場合は現物合わせでシャーシの細かい部分も合わせていきます。これが多くの修正を生みます。それでは修正を繰り返しましょう。試作シャーシ3号です。試作シャーシ4号です。試作シャーシ5号です。試作シャーシ6号です。試作シャーシ7号です。何度修正してもタイヤとボディが干渉してしまいます。あれ、なんかホイールハウスが動きやすすぎます。位置がいつまでも合わなかった原因が分かりました。フロント部が別パーツになっていて都度動いてました。図工、接着剤を塗ります。接着します。固定を確認します。しっかりと固定されています。盲点でした。この状態で改めてシャーシに乗せます。まともに乗るようになりました。シャーシを印刷します。試作シャーシ8号です。色は紫にしました。やりたい表現があります。息なしどしたし。ライターでシャーシを炙ります。温度変化によって赤に変色します。せっかくシャイニングスコーピオンにしたので色変化ギミックをつけたくなりました。温度変化で色が変わるフィラメントですか？モーターや基板の発熱を目視で確認できる利点もあります。仕上げには基板サイズが必要なので制御系に移ります。まずはコントローラーを使えるようになりましょう。調べてきます。やってみます。 ES ボタンを押してコントローラーとマイコンを接続します。ボタンを押してみます。コントローラーで LED の色を変えることができるようになりました。グッドです。次は回路製作に進みます。実装基板図を書きます。まずは素子を配置します。配置で大方の決まりが出ます。モータードライバーの配線をします。欠線数が多いのでここから当たりをつけます。電源部を配線します。大電流を流すために配線は太くします。センサー部を再配置します。電源コネクターを配置します。配線します。両面基板なので表と裏で配線を通せます。自由度が高いです。モーターコネクターの配線をします。ここも配線を太くしています。グランドで塗りつぶします。未接続のグランドを接続します。実装基板図完成です。基板のスペースが少ないのでコンパクトに収めました。発注の準備をします。基板の左上に減点補助座標を設定します。発注ファイルの作成に移ります。必要な設定はしてあります。ガーバーファイルを出力します。ドリルファイルを出力します。出力先フォルダを ZIP で圧縮します。PCB、VE に発注します。インスタント見積もりからクイックオーダー基板に遷移します。発注ファイルをアップロードします。オンラインガーバビューアで基板を確認します。基板の設定をします。両面基板なので2層です。2層基板にすると基板の素材が無料でアップグレードされます。基板の厚みは薄くて製作時間が24時間な 0.8mm にします。製造番号の削除オプションを追加します。メタルマスクを追加します。表面実装部品のハンダ付けがしやすくなります。これは必須レベルです。配送方法を選びます。OCS が安くて早いです。あとは諸々の情報を入力して発注完了です。製造状況確認と配送状況確認のできます。18日発注で24日に届きました。1週間を切る速さでグッドです。基板固定板を印刷しました。基板を固定します。基板固定板を固定します。メタルマスクを置きます。基板のランドとメタルマスクの穴の位置を合わせます。メタルマスクを固定します。ハンダペーストを塗ります。塗り広げます。足りない部分に追加します。どうでしょうか？失敗です。モータードライバー IC ピンのハンダ同士がくっついています。リトライ。ダメです。ダメです。リトライのためハンダペーストを拭き取ります。拭き取りならもしかして。
綺麗に塗れています。マジか。邪道なやりやすい方法を見つけたようです。我流なので参考は自己判断で、素子を乗せていきます。コンデンサーを乗せます。抵抗を乗せます。DC-DC コンバータを乗せます。モータードライバー IC を乗せます。基板をホットプレートに乗せます。140度まで温めます。2分間予熱します。200度まで上げます。ハンダが溶けてきます。IC のハンダ同士がブリッジしてしまいました。修正できます。 IC を取り外します。余分なハンダを吸い取ります。ブリッジが解消されました。リフローします。表面実装完了です。ハンダ付けに進みます。ピンソケットを取り付けます。ハンダ付けします。コネクタソケットを取り付けます。ハンダ付けします。制御基板完成です。表面実装のお金で小型に収められました。シャーシ作りに戻ります。試作シャーシ9号です。あれ、8号と比べて色が最初から赤っぽくないですか？これは想定内のことです。このマシンは1月から作り始めていて2月には完成予定でした。袖がモコモコなわけです。しかしテレビ出演に合わせてマシンの改良を優先したり、ニコニコ超快2予選本戦マシンを作ったり、アニメ再現マシンのプリントを発注したり、展示の準備をしていたら5月になっていました。気温が上がって紫色までいかなくなったということですか？また半年待って冬にしますか？最終版シャーシです。色が紫に戻っています。冷蔵庫で冷やして紫にしました。力技。色のキープもできているのでグッドです。シャフト、チョップ、スティックスにします。ボディにシールを貼ります。すべてのパーツが揃ったので組み立てます。ハトメを差し込みます。すべての箇所に差し込みました。モーターを搭載します。プロペラシャフトを差し込みます。ピニオンギアを取り付けます。シャフトを差し込みます。クラウンギアを取り付けます。ホイールを差し込みます。ホイールとクラウンギアを取り付けます。固定具を取り付けます。スイッチを取り付けます。固定します。基板を搭載します。配線をします。モーターコネクターを接続します。マイコンを搭載します。フロントローラーステを取り付けます。固定します。リアローラーステを取り付けます。固定します。モーターカバーを取り付けます。バッテリーを搭載します。プログラムを書き込みます。グリス塗り塗り、動作チェック。なんか動き悪くないですか？まともに曲がりもしないです。スリップしているように見えます。こう見えてスリップはしていないです。今の動きでモーターへの電力供給が一瞬切れていることが分かりました。ギア比が小さすぎてトルク不足の中でモーターを電流盛り押しで回そうとするのですが、モータードライバー IC で電流制限がかかり電力供給が一瞬ストップしています。めちゃめちゃホットです。これは困りました。モータードライバー IC を強化しては、同じティン配列でよりハイパワーなものは見当たらなかったです。それではシャーシ側の回収ですね。また設計ドーン。修正しました。先駆者であるアズパカさんのギア配置を参考にギア比を2倍にしました。スペース確保のためにモーターも少し小さくしました。グリス塗り塗り、動作チェック。キリキリグッドです。別物レベルで改善しました。よかったー。かなりショックだったのでホッとしました。カーブもできるようになっていますね。カーブは片輪駆動になるのでよりトルクが必要になります。回収でトルク不足が解消されました。ハイパーグッドです。基板の発熱も抑えられています。変色シャーシが思いのほか便利です。組み立て仕上げ、ボディを搭載します。ボディキャッチで固定します。できました。シャイニングスコーピオン RC です。ボディに合わせた自作シャーシは形状がマッチしています。紫シャーシもいい色合いです。かっこよく仕上がって嬉しいです。フロントもいいね。上から見ると通常のミニ四駆です。ロマンが乗っています。早速走らせます。操作はかなり難しいです。フルスロットルでフルステアをするとスピンします。ステアリングがモーターの左右差なのである程度スロットルを開けないとカーブできません。程調整が難しそうです。ですが初めての自作ラジコンなのでテンションは上がっています。あれ、似たようなの作ってきていませんでしたか？多くは自動走行でした。言われてみれば、2話から6年目にして実はラジコンは初めてになります。レイスティンガーは赤外線誘導でのコントロールでしたね。いや、これは楽しい。暑くなってきたので休めましょう。これほんと便利。スポンジタイヤにしました。プログラムも修正します。スピードを半分にして操作をしやすくしました。トリガーを押すとリミッター解除でブーストします。操作感テストです。かなりマイルドになりました。スポンジタイヤとスピードリミッターでスピンもしなくなりましたね。でも小回り効かなすぎでは。カーブ中にブーストをするとターンすることができます。うまく使いこなせば自在に動かせます。というかこれしないとまともに曲がれないですね。通常速度。ブースト。練習しましょう。ブーストしっぱなしはスピンします。
8の字の練習。慣れてきたのでサーキットで走らせます。これがハイブリッドサーキットです。ミニ四駆コースと RC コースの混合ということですか。セクション説明。スタートを切ってすぐにあるのは試験セクションです。そのままヘアピンカーブに入ります。奥行きが広く取られていますが幅は狭いです。うまくブストターンを使いましょう。そしてミニ四駆コース入り口。ここからミニ四駆セクションに入ります。ストレート1枚からカーブ。出口には JCJC 名物のレーンチェンジです。その先には壁なのでスピード管理が重要です。ここのヘアピンは幅を広く取っています。ショートストレートを挟んで、最後にヘアピンカーブ。壁の出っ張りが壁に沿って走るのを阻止します。かなりのテクニカルコースになりました。走らせましょう。5。これは楽しい。ミニ四駆と RC が融和しています。コースに入ったらブスト。爽快感があります。ターンが難しい。でもそれが面白い。 RC セクションではちゃんと操縦しなきゃないですからね。危ない。ミニ四駆セクションでもスピードコントロールが必要です。ちなみにミニ四駆セクションでフルブーストするとドーン。先ほどはスピードコントロールで対策していました。ですがこれはミニ四駆です。ミニ四駆としてのカスタムで対策します。2段ローラーとスタビトールでロールを抑えます。 BMAX マシンから拝借してきました。5。フルブストでもレーンチェンジを超えました。グッドです。ミニ四駆とラジコンの2つの視点でコースを攻略する。これがハイブリッドサーキットの醍醐味です。ミニ四駆をコントロールしてこそ楽しいサーキットとはこういう意味でしたか。もっと大きなサーキットを作りたいです。平面が長いコースではプラローラーセッティングでレーンチェンジはスピードコントロールで対応したり、コースアウト箇所が多数ある場合はミニ四駆カスタムで対応したり、カスタムと操縦でいろんな戦略を考えられます。ミニ四駆と RC の選択式セクションなんかも面白そうです。妄想が膨らみます。いつかは現実にしたいですね。ということで今回はハイブリッドサーキットを思いついて、それを遊ぶために RC ミニ四駆を作りました。自分で作ったものを操縦する。これは非常に面白いです。ラジコンは小さい時にトイラジオ少々でしたがより大きな熱となり再燃してきました。エアロ RC が好きでしたもんね。ハイブリッドサーキットはミニ四駆と RC の両方の視点で楽しめるものになりました。コースを広くしていろんな戦略で遊びたいです。やるならまずは場所の確保ですね。基板は TCD、VE に発注しました。メタルマスクと送料込みでも1枚あたり約5ドルと破格です。基板単体で1枚 1.3 ドルですからね。発注から1週間以内で届く速さもグッドです。概要欄の URL から登録すると5ドルクーポンがもらえます。そういえば基板にセンサーの接続端子がありましたよね。ハイブリッドサーキットとは別にラジコンとしてやりたいことがあります。近々そちらの動画も出します。チャンネル登録をして通知を受け取りましょう。チャンネル登録、いいね、コメントがモチベーションに直結しています。それではまた、のし。